どうも佐々木です。地元に、草広がたくさん眠ってる場所があると。これなんかこの高架橋の下どこも全然こう道ないんですけども、めっちゃこの中に草広があるんですね。うわおー、どうやってここに持ってきたんかね。もう全然ここに車を持ち込む経路っていうのがあたりに見当たらないんで、これ相当これ昔ですね。そっち側川になってますんで、多分これ川がこう増水した時にここ完全に埋まったんでしょうね。小松、豊江です。小松ですか。これプレミアつく車じゃないですかこれ。かっこいいな。これインパネとか生きてたらめっちゃかっこいいですね。セドリックですね。セドリック。キャラバン。うわ。あ、もう完全にこれ重機の墓場っすね。これ完全ジャングルですね。だからマジどっから車持ってきたんか全然わからん。いやーそこにもなんかあるけど、もうこんなところに。ここだけ時間が止まってるみたいな。すごいな。これも全部工事車両ですかね。まあ奥にもまだまだある。こっちにもある。やば。まあなんかこういう高架下って一応こういうなんか使用許可みたいなものがあるとかないとか、まあ不法投棄ではないにしても、いやこれはもう。チームあるな。 TL7 なんだろうこれ。車種はちょっとわからんな。ホンダって書いてるな。ホンダアクティですかね。ちょっと名前まではわからん。ホンダの軽トラ。これは伊鈴鹿か。おお、なんか向こうにすごいのある。うわー、こっち結構やばくないか。こっちは結構いい感じだな。これは消防車か。てかいろんなの捨ててあんな。なんで消防車？いすゞ。
か横にもある。最初この橋の上歩道があるんで、歩道を歩きながら下覗いた時こいつ見えましたね。こっちはタンクローリか。すごいな、これは完全に終わってるな。ブルーバードだ、ブルーバード。ブルーバードか。この横にあるのも、これもこれもなかなかですな。CVCC、 あ、じゃあホンダだ。 CVCC ってことは、アコードだ、アコードだ。これアコードなんだ。アコードってこんなんだったんだ。ローレル渋いな。無煙ハイク、当時その有煙ガソリンの車がほとんどだったんで、なんかその無煙ハイク、要は新規格に対応してるってことなんでしょうね。まあ当時ハイクを使ってるってことなんで、やっぱ高級車ですね。マニュアルか、当時はマニュアルが当たり前だったからね。これはかっこいいぞねえ。うん、当時は鍵だったんですね。か、これ残ってたらお宝だろうな。ねえ、レオーネですよ。昔スバルはこんな車だったんですね。サニー、ハニーですね。フロントはもう何もないわ。部品取りにされたんですかね、これね。あんまり有名になってない場所なんですよね、ここは。いやー、なかなかな見応えがありましたね。虫除けスプレーやったのに全然効かない。今日は引き上げたいと思います。